まったりし始めた。違う。ごめんごめん。小太郎女もさっき自分で怒っといてさ、原べこのこと。ミスしたの、自分のくせに。何言っとんの。逃がしたのはまあしゃあないけど怒っちゃかんわさ、あんなもんは。手乗りも来たよ、手乗りも。小太郎がやっぱ食べさせてほしいよって顔してる。反省しとんのか。よし。